ベストの最後の一枠、夢の安めの宮リボルバージャンキーズ決まりました。いきましょう、3、2、1ジャッジ、勝ったのはリボルバージャンキーズということで、ベスト4が8ができません。シッタン、ダウン、そして今勝ったリボルバージャンキーズとなりました。5分